まもなく横蔵です。お出口は左側です。次は雨壺です。まもなく雨壺です。お出口は左側です。
まもなく羽川です。お出口は左側です。次は終点飯野です。横波海岸、志島崎、浦戸、阿波港方面の乗り換え駅です。どなた様もお忘れ物のないようご注意ください。まもなく終点飯野です。お出口は右側です。横波海岸、志島崎、浦戸、阿波港方面の乗り換え駅です。どなた様もお忘れ物のないようご注意ください。本日も志島鉄道をご利用いただきありがとうございました。